そのお名前出たんで、はいはい、船木さん、はいはい、あの東京ドームで言ったらやっぱ船木さんがトップのイメージが僕はずっとあるんですけど、はいはい、まあ、菊田さんが入られても船木さんもちろん現役で、まあ、もう引き損戦に目指す前だったかな、うんうん、船木さんと菊田さんの関係ってどんな関係だったんですか？いやこれね、あんまりなかったんですよ、関係は。そんなに、うんうん、そんなにも挨拶するぐらいで、はい、だけど引退されてからちょっとその映画とかそういうので僕もちょっと当時興味があって、はい、そしたらいろいろこう撮影とかね、はい、自主映画にこう誘ってくれたりとか、だからまあなんかそっちの方ですぐ仲良くさせてもらって、はいはい、すごく一時そういうふうに仲良くさせてもらいましたね。なんか付き合い的には、一度引退されて戻ってくるドリームでしたかね。ああ、そうそう。あの時にグラバカに来て、ね、また菊田さんとの交流がっていうようなイメージがあったんですけど、あの時は柴田選手と2人で来てて、それが結構ドハマりしてくれて、もう毎回来てましたね、2人。特にね、柴田選手がすごくねドハマりして、いい練習になっていうことですよね。でもみんな当時ね、もうバリバリのもうとにかく活気が、それこそ三崎秋山戦とか、はい、もうあとぐらいかな、誰もね、ぐらいかとか、あとぐらいかで自分なんかも出てて、この福田力とかが、はい、あの、はい、キッド選手のねところから来たりなんだして、はい、とにかくヘビー級、ね、いや本当に大変だったと思うんですよ、あの練習いきなりね。ヘビー、ライトヘビー、ミドルの強い人たちいっぱいいましたもんね。それで柴田選手的にも刺激をすごく受けてくれたんじゃないですかね。なるほど。でもその時にね、僕初めて船木さんと練習したんです、ある意味ちゃんと感覚的には。その東京道場の時はやったことあるけど、ちょっとだけなんですよ、はい、すごくなんかこう力が強い人なんだなってすごい分かりましたね。そうなんですか。骨が硬いというかね、力が強いというか。船木さんは、うん、まあ僕、まあ、いわゆるスタッフで入って、はい、まあ他の方は慣れてくると、まあある程度やっぱりお友達口調にもなるじゃないですか、はい、まあ当たり前ですけど、はい、どんな環境でも、うんうん、なるほど。船木さんだけも絶対敬語なんですよね。そうなんですよ。今大阪住まわれててたまに会ったりとかしたら、はいはいはい、うん、お久しぶりですって言ったら、もう向こうもお久しぶりですみたいな、なんかすごい船木さん、なんか下の方に対してもそういう、まあ、逆に言うと、もうちゃんと線を引いて、うん、もう入らせないようになるのかもしれないですけど、すごいきっちりされてて、あんまり深くあれですよね、だからお付き合いをそうですね、じゃないんですかもしれないですよね。だけど何なんですかね、おそらくなんですけど、ちょっとそれ聞いたことあるかもしれないですよね、ご本人に。やっぱ中卒で言ってるじゃないですか、はい、だからその一番若い自分に対してみんながちゃんと敬語を使ってやっぱりやってるから、はい、それをやっぱり自分もちゃんとしてやらなきゃいけないっていう意識がやっぱ素晴らしいですね、強かったみたいですよね。まあ、そこでちょっと偉そうになるわけじゃなくて、プロ意識のやっぱり高い方で、うんうん、せっかくなんでね、ここで鈴木さんの話題になっていきますけど、なんかよくその怖い時の鈴木さんっていうのはちょっとあんまり知らないんですよね、僕はね。そう、今のプロレスラーの鈴木さんのイメージがあるから、あんまりこう言っちゃいけないんでしょうけど、すごくやっぱ常識が、あ、そうですね、あって、上下関係とかをちゃんと重んじて、あれじゃないですか。でもやっぱりパンクラスの途中でやっぱ辛い時期あったじゃないですか、怪我したりなんかしたり。あ、怪我が長かったですね、はいはい、あそこでやっぱりいろいろこうすごくこうなんていうのかな、いろいろなことを学ばれた時期になったんじゃないかなっていうのはあるかもしれないなと思いますね。まあ、鈴木さんは本当人間味が深いですし、優しいですし、本当なんかこっちが多分仕事とかで落ち込んでんだろうなっていうのが察してくださる方で、だからお前こうだぞっていうのをやっぱ的確にアドバイスくださって、僕一つだけまたこれも鈴木さんのエピソードがありまして、持ってますね週刊文春、いや試合終わったら皆さんにインタビューさせていただくんですよ、はい、バックステージで、はい、でまあやっぱり試合の感想を聞いたり、うん、今後の展望を聞いたりとかするんですけど、うんうん、鈴木さんにある時に、なんだお前のその質問はって怒られて、うん、何も答えてくださらなくて帰られたことがあったし、うんうん、鈴木さん怒らせてしまったと僕は思ったんです、うんう
でまあその日はそれで終わって、うんうん、後々その3日後か4日後かにお会いした時に、うん、すいませんでしたって謝ったら、怒ったんじゃねえんだと、お前の質問がしょぼかったんだと、うん、でどういうことかというと、うん、俺が答えにくい答えをお前はしろよと、要するに俺の試合で思ってないことを聞くなと、うん、お前がなんでこの時鈴木さんはこういう動きしなかったんですかって思うんだったらそれを聞けと、だから嫌なこと聞けっていうことですよ、本音を引き出せと。プロフェッショナルだね。いやすごい、ね、多分僕真意を全部はまだ理解してないですけど、本当に魂でこうぶつかってくれば相手も返すよっていうことなんだと思うんですよね。なんでそんなになっちゃったんですかね、鈴木さんね。昔からそうとは思えないんだけどね、ちょっと。でもやっぱかっこいいなっていう、はい、もうまだね、そのディレクターとして固まってない時期だったんで、なんか自分がやらなきゃいけないことはもうその本音でぶつかっていくことなんだなっていうのだけを教えていただいて、今絶対そんなこと言ってねえよって言うと思うんですけど、すごく今のその自分の中で大切にしてるものの一つになってますね。なるほどね、はい、だからやっぱり響くことを言える、なんていうのかな、はい、そういう方ですね。そ、人間力ですよね。でも北田さんもそうですけど、いやいやいや、私はもう全然その響くことは言えないんだけど、それってすごいよね。すごいですね。だから、はい、だから、だから今でもだからなんか、ね、試合、プロレスの試合でも鈴木さんが言う一言一言をみんな見ちゃう、あの聞いちゃうし、動き見ちゃうじゃないですか。すごいね、メッセージですよね。いや面白いよね、はい、だ同じようなことをできそうでできないっていうね、みんなね、はい、そこが本当になんかプロっていろんな形のプロがいるんだなって思いますね、本当に、はいはい、もちろん試合でね見せるのがもちろん一番プロなんですけど、本当にその見せ方がみんな違って、でそうやって鈴木さんの場合は多分スタッフも巻き込んで作っていく世界とかも持ってらっしゃって、菊田さんも自分で興行やって一緒にスタッフと一緒に作り上げる世界とかあって、だからやっぱりそういう見方をして作る方も本当いっぱいいますし、ね、自分のことしかもちろん考えてない、あのそれはすごいプロとして、それはまた素敵な姿勢だと思うんですけど、はい、本当いろんな方いらっしゃるなっていう、本当鈴木さんといえば、僕もちょっと前のね、昔鈴木さんのこと喋った動画でも言ってるんですけど、はい、ね、グローブに僕はした方がいいって会議でやってたの、はい、それをね、絶対ダメだとかね言っときながら、ちゃんと数字差すとグローブになってたりとか、すごい、ね、そういうリングのエスケープをなくしてくださいって言ってもダメだって、違う、そのプロってのは真ん中で決めるもんなんだみたいなね、それはプロレスなんだよみたいな、でも結局それもあの OK 出てるとか、まあ苦労がやっぱりされてんだと思いますね、うん、パンクラスの時のいろいろこうね、やっぱり気持ちでやってるとこが大きかったと思うんで、パンクラスの時ってみんなそうだったじゃないですか。そうですね。ね、お金じゃないっていう。お金じゃないっていう情熱と愛ですよね、またね。で充実したと思うし、はい、そう。でもあれですか、逆にその僕らね、グラバカで、はい、例えばゴーノ君とかが、はい、まあ、ちょっとああいうキャラだから、はい、ちょっと例えばなんか生意気にインタビューしたりとかね、はい、答えてたりとか、はい、そういうのってイズムの選手でそういう選手っていました？例えば鈴木さんとか分かるんですけど、その下の人って結構普通になんか優等生じゃないですか、みんな。そうですね、なんかみんなこう普通に言うと個性は皆さんあったんですけどね、その下の世代の方々って、なんですかね、あれ、それこそ伊藤さんはちょっと、いろいろと、動いてアピールされる方で、近藤さんは逆に言わずにあって、なんか生意気な発言するとかちょっとこれないですか、やっぱそういうのは全然一切生意気という部分ではないですけど、多分もうちょっと主張をしたいんだろうなっていう方はいましたね。なるほどなるほど。そうか、柳沢さんとかはね、ちょっとマニアックになっちゃうけど、あ、それを関わってないか、あんまり。いや、かかってますけど、あの抜けた頃ぐらいにはいらっしゃらなかったですね。なるほど、あ、いなかったのか、はい、柳沢さんは多分やりたいことがあったんでしょうね。なんかの方もね、印象残ってますね。仲良かったですよね。まあまあ仲良かったというか、そうですね。だから僕はそのやっぱその旗揚げメンバーはもうその後だと福家さんと稲垣さんになっちゃうじゃないですか。もういい方たちですね。もう福家さんはもう本当にプロフェッショナル寄りな方で、稲垣さんは逆に
今の格闘家寄りな方っていうか、あ、そうなんですか、どっちかというと。プロの色気はもちろんあるんですけど、強さをやっぱりもう植え付けられて強くなることがパンクラスなんだっていう、あ、どう、ちょっと会いたいですね。いや絶対また楽しいと思います、ね、いや顔がいかつくてもう耳も潰れてね、もうすごいじゃないですか。だから怖そうな人だなかなと思ったらすごい優しいって、ね、優しい僕あの稲垣さんともまた思い出がありまして、はい、稲垣さんの引退の時、お稲垣さん引退試合国岡さんとされたんです、はいはいはい、で、まあ、国岡さんがもう一本取って、うん、稲垣さん引退された、うんうん、でその後囲み取材で稲垣さんの最後の引退のコメントですね、うん、稲垣さん思い残すことありますかって言ったら、基本的に悔いはありませんっていうところ、うんうん、でも一つだけありますと、あるんだと思って、なんだろう、なんだろうって思う。船木さんがヒクソンに負けた時に、うん、僕が仇を取れない、あ、これがもう一番悔しいですって言ったんですよね。かっこいいこと言いますね。めちゃめちゃ僕もう泣いちゃいましたもん、かっこよかったですね。その発想が出てくるのすごいですね。パンクラスっていうものがもう稲垣さんにとっては大切なもので、本当に師匠兄貴としていた船木さんが負けて、ね、その敵を、まあ、マッチメイクとかもありますから、やっぱりヒクソンと戦える選手なんて限られるじゃないですか。確かにそうですね。でもいけない、戦えない、はい、悔しさっていう、はい、あれができなかったことは悔しいですねって言ったんですよ。すごい、いやーかっこいいなって泣きましたね。なんかいろんな方と会ってね、いろいろ刺激受けてるんですね。いやもう僕もうパンクラスの選手にもう人生の3分の1を作っていただいたって言っても過言ではないですね。いやグラバカの皆さんも、いやいやいや本当、いやそうですよ。その後戦国とかやったじゃないですか。戦国はもう、ね、これどこまで話していいかのあれですけど、戦国の映像スタッフに一番最初入らせてもらうときに、うん、菊田さんが推薦してくださったんです。ありがとうございます。いやいや 僕そんな力ないですよ。いやいやいや戦国の映像をやったっていう部分は今でも僕を誇りに思ってますね。あのいろいろと言われる部分もありますよ。僕戦国はすごく夢のあるイベントだったと思いますし、実際すごいマッチメイクもしてきたし、まあね、最初やっぱねすごく敷金ありましたからね。すごかったですね。夢がありましたよ本当に。敷金じゃない、資金どっち、資金です、資金がありましたからね、はい、すごい夢がありましたね戦国は、はい、パンクラスをずっとやられてて、はい、でプライドとかも、ね、僕も出てますけど、はい、流れて来てですね、はい、今のやっぱこのライジンとか、はい、なんだろうな、そのやっぱり、ね、今は今の不安がすごいいっぱいある、ね、そうですね、はい、ライジン盛り上がってますね。そう、はい、やっぱこう時代の流れがあるじゃないですか、はい、まあ、こういう風になるっていうね、なかなかすごいんですけど、はい、それって吉田さんってのはどういう風に見てるんですか、格闘技のその熱というか。今今でもすごく詳しいし面白く見てると思うし、それぞれの時代の、うん、暑さと、うん、それぞれの時代を作ってくる来た選手たちが違ってきてるので、うん、僕も本当もう前の世代、その前の世代、うん、もう3世代ぐらい変わってますよね。だから今の20代だったら僕のもう子供でもおかしくない年齢の方がやっぱスターじゃないですか。そう、そうなんでね。僕は菊田さんがアブダビで優勝した時も知ってますし、うん、サウルヒベロからパスを取ったあの凄さとか、うんうん、あのパンクラスでライトヘビーのベルト巻いた凄さとか見てるので、はいはいはい、でも菊田さんの現役を見たことのない選手が今のトップファイターだったりするじゃないですか、うんうん、そうだろうね、うん、その世代の移り変わりを僕は見れてるので、うん、それぞれの熱がなるほど伝わってくる。僕はだから格闘技に長いことをこうやって関わらせてもらってるのでもう20年になりますけども、はいはいはい、うん、それぞれの時代にスターがいて、それぞれの時代の熱があって、ね、確かに、でやっぱり勢いのある団体もあれば、やっぱりその変わっていくのね。だ例えばさ、昔のね、いろんなキャラクターがあって、でっかい選手がね、バーッと、はい、まあ、ボルグハンもいるし、はい、何がいる、なんだ、何でしたっけ、まあそれは古いな、ボルクハはあれだけど、まあ、まあ、例えばリングスも英雄ですからね、まあ、パンクラスの選手も当然バスルっていうのがいて、はいはい、でプライドに今度、ヒョードルとかね出てきたりなんだ、バンダレーシウムもミルコもいましたもんね、そういう、まあ、そこまでの選手じゃなくても結構キャラクター
そういろんなになるですか、はい、そういう意味でなんかその、まあ、日本人もそこにバーッと加わっていくんですけど、はい、面白かったけど、で今のは今でそういう選手はいないのかもしれないけど、今のファンの人たちにあのやっぱり昔の選手が来てもまあ古い、今の今のやっぱりこうね、今出てるあのニューウェーブの選手がやっぱ楽しいってなると思うし、はい、まあ、昔々であれが流行って今はこれが流行ってっていう感じなんでしょうね。今多分ああいう選手がいてもなかなか食いつきも悪いのかな、またちょっと違う熱になってくる、ね、っていうこと、ね、はい、だと思います。なるほど、まとめになってます全くまとめになってない。今の格闘技もちょっとね、じゃあ応援して、いや、めちゃくちゃ面白いですよ、うん、はい、ライジンとか本当すごい面白いです、うん、はい、ディープもパンクラスもシュートも面白いです、全部ねやってますから、いやいや全部やってない。じゃあもうちょっと、はい、各団体見ていただいて、それぞれの新しいスターが出てくるいい、ね、これからの時代を、はい、また見ていただきたいな、はい、じゃあそんなところで、こんなところですいません、はい、なんか余計なことを言いました、いい、ありがとうございました、またよろしくお願いします。週刊文春の吉田さんでしたよし、でちょっと行きましょうか、すいません、ありがとうございました。大丈夫ですか今ので。最高、本当ですか。